未来の健康や医療を体験できる大阪・関西万博のパビリオンの目玉の一つで、体を自動洗浄するについて、万博閉幕後にホテルなど複数の施設が導入を決めたことが5日、分かった人間洗濯機は1970年大阪万博でも展示された。70年万博後、やテレビ電話、動く歩道などが実用化されたが、人間洗濯機はコストや実用面などからそのままの形では社会実装されなかった。今回、半世紀を経て一般社会でもお目見えとなりそうだ。